ポポルブ双子のウクフカキシ大事。その頃、まだ太陽も月もなく、光がほとんどありませんでした。ウクフカキシといううぬぼれの強い男がいました。俺こそ想像されたすべてのうちで最も偉いのだ。俺はなんと素晴らしく光り輝いていることか。俺こそは太陽だ、月だ、光だ。しかし彼は身につけている羽や宝石で輝いて見えるだけで太陽ではありませんでした。それなのに彼は世界を支配しようと考えていました。これを聞いて、フンガフプーとイシュバランケという双子の兄弟は言いました。まだ人間が住んでいないというのに、ウクフカキシに世界を支配させてはいけない。彼が飯を食べている間に吹き筒で撃って病気にしてやろう。そうして彼の自慢している宝石や金も取り上げてしまおう。力や財産があるからといってうぬぼれてはいけないのだ。そうして二人は吹き筒を肩にかけて出かけて行きました。ウクフカキシは何せの木の実を食べ物にしていたので、毎日この木のところに実を取りに来ていました。これを知っていた兄弟は根元に隠れてウクフカキシを待ち伏せていました。そしてウクフカキシが木の実を取りに木に登ったところを吹き筒で狙って撃ちました。土玉はウクフカキシの顎に当たり真っ逆さまに落ちてきました。兄弟は落ちてきたウクフカキシに飛びかかり激しく戦いました。ウクフカキシも強くてフンガフプーの腕ももぎ取ってしまいました。そしてウクフカキシはその腕を持って家に逃げて行きました。痛む顎を押さえながら家に帰ると、妻のチマルマットが心配して尋ねました。どうしたのです？二人の若者が吹き筒を撃って俺の顎を外したんだ。歯はグラグラになるし、痛くて仕方がない。だが俺は奴らの腕を持ってきた。そこの火の上に吊るしておけば、これを取り返しに来るだろうからな。そうしたらやっつけてやる。フンガフプーとイシュバランケはサキニマチーズという老女とサキニマアクという老人に相談に行きました。うぬぼれたウクフカキシをやっつけて腕を取り戻したいので一緒に来てください。私たちのことは孫だと言ってください。そうすればウクフカキシは私たちを普通の若者だと思うでしょう。よし、お前たちに味方してやろうと老人と老女は答えてくれました。そこで4人はウクフカキシの家に行きました。するとウクフカキシは歯の痛みに苦しんで寝ていました。おじいさん、おばあさん、どこから来たのかね？
そして一緒に来ている若者は誰だねと福深騎手は尋ねました。私たちは食べ物を探しに来ました。そしてこの若者たちは私たちの孫です。と老人たちは答えました。ところでお前さんたちはこの歯を治す方法を知らないかね。痛くて死にそうだ。私たちは歯を引っ張り出したり、目を治したりできますよ。と老人たちは自信たっぷりに答えました。それは素晴らしい。俺はこの歯と顎の痛さに飯も食べられないし、夜も眠れない。早速治してくれ。と福深騎手は喜んで言いました。いいですよ。痛む歯を抜いて代わりに骨の粉で作った新しい歯を入れてあげましょう。と老人たちは言いました。そして老女はこっそりとトウモロコシの粉で歯を作りました。そして老人は福深騎手の歯を抜き、代わりにトウモロコシの粉で作った歯を入れました。トウモロコシの粉で作った歯は入れた時は白く輝いていましたが、すぐに溶けてしまいました。老人はこうして福深騎手の歯を全部抜いてしまいました。歯を全部抜かれた福深騎手の顔はたちまちしぼんでしまいました。老人はさらに目を治すと言って福深騎手の目玉も抜いてしまいました。こうして福深騎手は死んでしまいました。こんなわけで福深騎手の宝石も老人と老女が取り上げてしまいました。そしてフンガフプは自分の腕を取り返し元のところにくっつけて元通りになりました。このようにフンガフプとイスパラン系の兄弟は天の心の命じたことを果たしたのでした。